風と強風の予報で早めのツーポンにする理由はこの走りのためだ。セール上げたら下げっぱになってワントンツートンの印せっかくつけたのに意味ねえじゃんな。まず先にツートンのところでロープを止める面
りあれだな、エクステンションがないと手が届かねえな。手が届かねえ、足が届かねえ。どこだ、風がついてきや。風がついてきただけでもいいんだけど、波も出てきちゃって。最近お前さん、やけの俺にはもっとまた入ってきた。なんかディンギーみたいだよね。本当に。ディンギーのでかいバージョンか。シーホッパーを3体ぐらい。重さ的にはでも比べ物なんだ。風が強い時に何回も注意したらさ、体力的にも足りんじゃないかな。そうなると船が動かないと困っちゃうんだよな、一人だと。一人だとね、結構ね、マストがね、ちょうどもう真っ逆さまに入っちゃうと、まず一回横にするでしょ。それからセンターボードには足を乗っけて体重をかけてグッとこう起こすんだけど、風が強い時は風上がどっちかとか波とかそういうのをよくね判断してやらないとね、起こしてもまた反対方にすぐにね、こう出てきてさ、チンしちゃうんだよ。